音楽が違う。飛ばしてきてくれる。蹴り倒してきてあの子邪魔。ほんと真ん中に立ってる。これ綺麗じゃない、ほら斜めにいる。邪魔だね。邪魔。座んなさいなんて。花火大会のすべてのプログラムを終了とさせていただきます。本日はご来場いただきまして誠にありがとうございました。お帰りの際にはお足元に十分ご注意の上、係員の指示に従って